Baby it's you 無限へと散らばれ始まりの合図で刺激がし언제게 널 무너뜨리고 소리치면 돼 내게 no more drama Got me starting in my house in my Valencia 見つけたよ心が Yes like my home my home Yuta at home 僕の部屋にお帰り NCT127 ユータのユータアットホーム。この番組は NCT127 のユータが僕の部屋に皆さんをお招きしたようなアットホームな雰囲気でお届けしています。さて、最近の僕なんですけど、ちょうどですね、昨夜、僕のねいとこのお兄ちゃんからね電話がかかってきて、まあいろいろなねお話をしたんですけど、まあユータお前最近日本でもねよく名前を聞くようになったぞって頑張ってるなーっていうね、すごい盛り上がっていろいろな話をいとこのお兄ちゃんとしたんですけど、まあいとこのお兄ちゃんも青山でね美容師を、東京のね青山で美容師をやっていて、でちょうど今年かな、自分のお店をオープンするっていう話をしてて、まあ俺も頑張るからお前も頑張れよみたいなね話をして盛り上がりました。ちっちゃい時からすごい仲のいいお兄ちゃんだったんで、まあ東京なんか仕事で行ったら、まあ一昨年のコンサートで時間がある時に会ってご飯食べたりでね、これね今だから言えるんですけど、練習生の時からねちょくちょく髪の毛をね日本に帰った時に切ってもらってたんですよね。まあそんなお兄ちゃんとこう将来の話だったりいろいろな話をしてすごい有意義な時間を過ごしました。はい、そんな僕なんですけど、今週の1曲目を早速皆さんにお届けしようと思います。 NCT127 でミュージックダンス。 Yuta at home. This program is brought to you by Sumato News. NCT127 ユータのユータアットホームをお聞きの皆さん、たまたまラジオでこの番組を聞いてくれている皆さん、この時間は僕 NCT127 ユータのワンポイントお知らせコーナーです。僕がおすすめする NCT の曲、題して今月の NCT を発表します。7月のテーマは NCT のサマーソングです。まずは NCT ドリームでノアナビューティフルタイム。この曲はですね、夏のビーチで海を見ながら聴くとすごくいい曲だと思うので、皆さんもね海に行くタイミングがあれば一度聴いてみてください。続いては NCT127 でサマー127。この曲はですね、夏のドライブにすごくぴったりな曲なので、海に行く道中だったりに聴いてほしい曲ですね。そして最後は NCT U でダンシングインザレイン。これはですね、海に行って、帰りの道中に聴いてほしい曲になっています。以上 NCT のサマーソングでした。ぜひ番組が終わったらチェックしてみてください。それでは引き続き NCT127 ユータのユータアットホームをお楽しみください。 NCT127 ユータのユータアットホーム。 NCT127 ユータのユータアットホーム。まずは前回出題したユータクイズの正解から発表していこうと思います。これはですね、もう皆さんご存知だと思いますが、僕ユータを知ってもらいつつ、マニアックなねユータ知識を身につけてユータ博士になってもらおうという企画です。で前回の問題は、髪を切った僕ユータが友人に意識していると指摘された漫画は何という問題でした。ヒントはですね、タイムリープ系の漫画ということでしたが、皆さん分かりましたか？まあね、最近すごい話題にもなってるし、僕もね韓国でこうニュースとか見たらすごいこの漫画が結構トレンドだったり、映画化されたりしてて、うわーやっぱ人気あるんだと思いながら見てたんで、多分ね皆さんもご存知の方も多いと思いますが、正解は東京リベンジャーズのマイキーでした。僕実際この漫画全然知らなくて、で友達にお前何意識してんのってちょっとねからかわれながら言われて、ちょっとね僕もねちょっとカチンときたんですけど、知らないよみたいな。で分かったから一回見てみっつって、もう絶対ハマるからみたいなこと言われて見たわけですよ。面白い。
深夜12時ぐらいからこう見出して、もう朝まで見てたからね、寝ずに、やっべえ寝れねえみたいな感じで、もうそのぐらい面白くて、多分男の子はねめちゃくちゃ好きな内容だと思うんですけど、タイムリープして、自分が悔いた過去をねこう変えていくっていう漫画なんですけど、友情もちろんね、喧嘩もあって、で愛もあってね、で涙感動する場面もあって、全部あって、めちゃくちゃ男臭い漫画が好きな人は絶対ね好きな漫画じゃないかなと思うのでね、みんなにおすすめの漫画です。はい。でこの漫画ね、実際こう実写映画化されたばっかりなんですけど、見に来た映画の一つなんでね、皆さんもねこれ見て面白かった方はね、ぜひねこうで、ネタバレはねダメだからあれだけど、これ良かったですよっていうのはね、ぜひね教えてほしいなと思います。クイズに正解された方には抽選でステッカーをプレゼントします。当選の発表は発送をもって返させていただきます。正解したという方は届くのを楽しみにしておいてください。それではここで次の問題です。じゃじゃん。最近僕は安眠のためにあるものを手放せません。それは一体何でしょうか？ヒントはですね、僕夜ね音楽を聴かないと寝れないっていうのは多分どっかでお話ししたと思うんですけど、それじゃなくてもう一個ね新たに追加されたものがあります。アレルギーが多い方にはでも必須アイテムなんじゃないかなと思います。はい、答えが分かったという方はですね、メッセージとツイッターで答えをお待ちしています。メッセージは OD 内にある番組ホームページのメッセージホームから、ツイッターのハッシュタグは英語でユータアットホームです。締め切りは放送から1週間となります。正解された方の中から抽選でステッカーを差し上げます。皆さんどんどんご応募ください。さて7月22日海の日ですよね。皆さん最近海は行きましたか？今年はですね、今年も思いっきりレジャーを楽しむのはなかなかね難しいかなと思うんですけど、ちなみにね僕なんかもう海にねちゃんと、もうほんとちゃんとよ、仕事とかじゃなくて私生活で行ったのはねもう10年以上経つんじゃないかな。韓国の海はね仕事でこうちょくちょく行ったりはしたんですけど、やっぱりね本当に何の考えもなくこうただ楽しみに行くっていうので海に行ったのは本当に10年ぐらい前なんですよね。だからね今年こそはちょっとタイミングがあればちょっと行きたかったんですけど、なかなか難しそうですよね。しかも多分ね俺これみんなに言ってなかったと思うけど、めちゃくちゃ水泳うまいのよ。もう水泳と言ったらユータって言われてた。もう学校の先生一同が水泳誰だって言ったら水泳ユータでしょっていうぐらい本当に水泳がうまかったの。本当よ、これ嘘じゃないよ。ちなみに一番得意なのは平泳ぎ。クロールもねバタフライもできるけど、多分平泳ぎだったら俺海の中で生きれる。もう3日かな、飲み物と食料だけ準備してくれれば3日は多分海の中で生きれると思うくらい自信あります。はい。でですね、先ほど漫画のお話もね僕したと思うんですけど、海を舞台にした漫画といえば皆さんやっぱり思い浮かぶのあります？やっぱね僕ワンピースなんですよ。でワンピースで海賊に憧れる少年ルフィね。ルフィが海賊王を目指して旅に出る、そんな漫画ですよね、ワンピースって。でワンピースの魅力の一つといえばルフィと共に冒険を繰り広げる仲間だったり敵ね、もちろん敵もいます。で個性豊かなキャラクターも多いと思うんですけど、先日全世界だよ、日本じゃないよ、全国じゃないよ、全世界を対象にした第1回ワンピースキャラクター世界人気投票の最終結果が発表されました。これすごくない？でそのトップ3をね今日は見ていこうかなと思うんですが、みんなと早速いきたいと思います。僕ね3時好きなんで3時入っていてほしいなって思ってるんですけど、まず第3位はナミですね。ナミはですね航海に関する豊富な知識と気候変動を読む才能がある航海士の女子です。僕ねナミのパッとしたイメージで言うとすごいずる賢くてビビリなんだけど、最後はやっぱね仲間を裏切らないみたいなね、そういうキャラクターなイメージがあって、でこのナミをですねあえてメンバーで例えると誰かなって僕考えたんですよ。ドヨンかなと思っちゃったね。
まあドヨンってさスマートだし頭もいいしずる賢いし、ずる賢くはないか、ビビリなんだけど絶対ねこう最後にはねこうチームにいてくれてチームのことを考えてくれる。まあね僕はねドヨンはね本当にチームの中で一番ねこう頼りにしてる人物でもあるので、まあなんやかん言ってねみんなからいじられて好かれてるっていう部分でもやっぱねナミはドヨンなんじゃないかなと思いました。はい。じゃあ次行ってみたいと思います。第2位はですね、ロロノアゾロ。ゾロですね。やっぱこうなってくるんだね。まあ麦わらの一味の最初の仲間で、ルフィが絶大な信頼をする剣士ですね。まあゾロってめちゃくちゃ男っぽいし、でも戦いに行くのに違う方向行っちゃったりみたいなね、ちょっとおっちょこちょいな部分もありみたいなね、そういうところが僕はねいいんじゃないかなと思います。でゾロをねメンバーに例えるとすごい考えたんですけど、いないですね。ゾロはいないと思います。僕なんかこの前ラジオでも言ったと思うんですけど、虫の話をしたじゃないですか。で虫がもし出てきて G がね出てきて誰が取るのみたいな、男らしい人は誰ですかみたいな質問からなんかあったと思うんだけど、そこで僕は全員そういう男らしいメンバーはいないって言ったと思うんですけど、やっぱねゾロみたいにね男らしくてっていうねメンバーはねいなかったですね。まあそういう男になりたいなと思うけど、なかなかねうちらのメンバーで探すのは難しかったです。はい。じゃあ見事1位に輝いたのはサンジではなく主人公のルフィでした。みんなやっぱあれだね、王道好きだね。でもやっぱルフィってもちろん強いしかっこいいけど、このなんていうの、なんか失敗してもその失敗さえ愛おしくて逆にカバーしてあげたくなっちゃうみたいなね、その周りのメンバーが、それってめちゃくちゃリーダーに大事じゃん。であえてですよ、あえて例えるならまあマークかな。もちろんねマークはね舞台の上でかっこいいし、たまにねミスもするんだけど、そのミスさえね愛おしくてね、こうマークがミスしてもこうからかいながらみんなでこうマークのミスをね埋めたり守ってあげたくなるみたいなね、なんでかわかんないんだけどそういう魅力がある人ですね、マークは。はい。いかがだったでしょうか皆さん。夏休みにですね遠出はねなかなかできないと思うんですけど、漫画やアニメ、その他ね海の気分をね味わわせてくれるもの、作品だったりものだったりっていうのを使って海だったり遠出したっていうね気分をね味わうのもいいかなと思います。ちなみにね僕のねおすすめはですね、皆さんねすごい動画も見てくれたと思うんですけど、こう海を感じさせるっていう点ではですよ、ネロリポルトフィーノですね。すいません、ネロリポルトフィーノトム・フォードのね香水のやらせていただいたんですけど、香水はすごく良くて、本当にねこの時期だからこそ僕ね部屋にいる時とかも使うのよ、寝る時だったり。なんでかっていうと、そういう海のちょっと深いところにいるような感覚に陥れさせられる香水なので、だから僕のおすすめは今ねネロルポルトフィーノの香水ですね。皆さんもね一度使ってみてください。それでは、次の曲をお送りしようと思います。Love & Rainy で Mean It。 NCT127 ゆうたのゆうたアットホーム、リスナーの皆さんからもメッセージをたくさん、いただいていますのでご紹介していこうと思います。まずはラジオネームたい焼きバーガーさん。いつも楽しくラジオを聞いています。以前歌詞の覚え方について話をしていましたが、ダンスの振り付けはどうやって覚えているのか気になりました。私の高校では体育でダンスの授業があって、といっても本格的なやつではなくて、創作ダンス、みたいなやつです。先生から出された曲と組んだグループで選んだ曲、それぞれに振り付けを自分たちでつけて発表ということをしましたが、練習中それぞれの振り付けがごちゃ混ぜになってたった2曲分なのに完璧に覚えるのが大変でした。教えてくれると嬉しいです。僕が一番ねってなっちゃうのが、2曲同時進行するとするでしょ。その時にめっちゃ似たような振り付けが出てくる
時が多々あるのよ。その時はもうね、まあ歌の時も一緒なんだけど、練習するしかありません。はい。やっぱりね、こう練習して、まあそれでまあ失敗して、でまた頭使って、でそれが経験になってみたいな感じで、それもねノウハウになってくる。だからだんだんね、で言い方悪いんだけど、時間がない時は例えばね、めっちゃチームで後ろの方にいるとしましょう。でセンターの子が多分もう分かるじゃん、カメラ抜かれてこうでこうでみたいな、大体こう予想つくから、ここはじゃあセンターだったりセンターを囲ってるチームのみんなに任せようみたいなね。もちろん振り付けは覚えるけど、そこまでディテール的にはならない感じでいこうとか、逆に真ん中にいた時はしっかり踊ろうみたいなね、こうそういったメリハリっていうのかな、多分やっていくうちに生まれると思うし、まあそうなるまでにはね、ある程度こうチームでね完成度が、高くなってないとできないことなんだけど、だからそこまで上げるのもやっぱりね、しっかり結局は練習をするのが一番の近道だと思います。頑張ってください。じゃあ次いきます。ラジオネームメンマさん。ゆうたくんただいま。私は最近ゆうたくんのことを知って沼落ちしました。新規シズニーです。ありがとうございます。ゆうたくんのことを知ったのは YouTube にあったたった十数秒ほどの動画でした。ゆうたくんが踊ったり歌ったりしている動画ではなく、うつむいたまま喋っていたの。そんなことしてたの僕。怖い人じゃん、ここだけ切り抜いたらね。で今思えばゆうたくんの声がとても魅力的で引き寄せられたんだなと思います。ゆうたくんに質問なのですが、ゆうたくんはこの人の声かっこいいなとか、こういう声出せるようになりたいななど思ったことはありますか？日本の方で言うと福山雅治さんの声かっこいいですよね。ちょっと太くて、低くてダンディーな感じね。なんか別に僕はかっこいいなとか、なんかこういう声いいなって思うことはすごい多々あるんですけど、別に僕の声も僕は嫌いじゃないので、なんかこういう風になりたいなって思ったのはあんまりないかな。でもすごいかっこいいなって思う声はたくさんあって、で多分それに一貫してるのが太くてちょっとダンディーな声、大人っぽい、あんまりね高すぎる声じゃなくて、こうちょっとこうドスの効いた、ちょっとドスの効いたね、こんな感じじゃないけどねまあそういうちょっとダンディーな声っていうのはちょっと憧れますよね。はい、メッセージたくさんありがとうございました。さて続いての曲は NCT127 でグッドシングル。ここで番組からのお知らせです。ニュースアプリスマートニュースのチャンネルプラスにあるインター FM チャンネルはもうチェックしてくれましたか？スマートニュースのチャンネルプラスとは、スマートフォンタブレット向けニュース閲覧アプリスマートニュース内の専用チャンネルで、日米で1000チャンネルを超える多彩なチャンネルがあり、お気に入りを登録することができます。このスマートニュースのインター FM チャンネルには NCT127 ゆうたのゆうたアットホームのスペシャルコンテンツがあります。番組で放送されなかったオフトークやインター FM チャンネルでしかチェックできないコンテンツを掲載していますので、ぜひ覗いてみてください。チャンネルの登録は簡単。スマートニュースのアプリをダウンロード、一番右のもっとのタブからインター FM を検索して追加を押してください。あとは NCT127 ゆうたのゆうたアットホームのスペシャルコンテンツをチェックするだけです。ぜひチャンネルを追加して毎週チェックしてみてください。以上お知らせでした。 NCT127 ゆうたのゆうたアットホーム。Yuta at home。 今週の NCT127 ゆうたのゆうたアットホーム、皆さんいかがだったでしょうか？そうだ、ファンミーティングね、たくさん皆さん見てくれて来てくれてありがとうございました。もうね、僕たちもデビューして5年が経ったのかと、5周年ですね、経ったのかと思いね、今までのことをねこう少し振り返ってね見たんですけど、本当にねたくさんのことがあったし、みんなとね作った思い出をねもっとね増やせればいいなと思ったしね、なおかつ自分がねもっとこうやりがいを感じられたり、やりがいをね見出せるお仕事をねしっかり、やっていけたらいいな、頑張っていかないとなっていう思いました。はい、これからもねいろいろあると思いますが、皆さん、5周年10周年、応援よろしくお願いします。ということで皆さんの声を僕にこ
これからもどんどん届けてください。メッセージは OD 欄にある番組ホームページのメッセージフォームで受け付けています。Twitter のハッシュタグは英語でゆうた@homeです。それではお別れの時間となりました。 NCT127 ゆうたのゆうた@home、 DJ は NCT127 のゆうたでした。次回も僕のお部屋にぜひ遊びに来てください。それではみんなバイバイ。遠ざけるよどこにだって Can you feel it, can you feel it right now 優しく触れ合って This program was brought to you by Sumato News. 何があったその目で見えない NCT127 ゆうたのゆうた@homeへようこそ。今日は怖い話を皆さんに紹介しようと思います。怖い話が苦手な人は聞かないでくださいね。じゃあ行きます。とある人の中学生の時の話。引っ越すことになった家が古い洋館のようなお家でした。そしてある部屋の壁には5枚の札が貼ってあったそうです。引っ越し初日、お姉さんが夜部屋に誰か入ってきた？と聞き、誰かに手を引っ張られる感覚があったと言いました。気のせいでしょう。で、その時は終わりました。その後、お姉さんは特に何も言わず、1年間だけ住んで引っ越すことになりました。その1年に猫が何匹か家に迷い込んできたこと以外は特に変わったことはなかったそうです。ただ別の家に引っ越した時にお姉さんが弟であるその人にこんな告白をしたそうです。2階の部屋にいると誰もいないのに階段を上がってくる足音が聞こえたということ。その足音は小さな子供のような足音で部屋に入ってくることもあり、部屋をぐるぐる回っているのが聞こえていたというのです。信じてもらえないと思い黙っていたそうです。実はその人の前に住んでいたのは5人家族で猫を何匹か飼っていたそうで、不幸な事件が起こり新聞沙汰にもなった家だというのを近所の人に聞いたそうです。終わり。以上、ゆうたの怖い話でした。ではみんな、いってらっしゃい。また来週。バイバイ。